違った。90センチ。90センチぐらいか。88センチぐらいか。88センチ。あ、高いね。説明書で読みます。で、読めません。ノブをつける。穴開けますよと。これが54ミリの穴ですよ。マジそんな。14ミリでした。私持ってるんですよ。これを使うか、こっちを使うか。こっちの方がスコーンって出るからいいんだけど、なんか最近これ調子悪いんで、例えば、チャレンジしてみますけど、54ミリっていうと、これだと70ミリ、これじゃないですよ。これが54ミリ。ね。これなんですね。で、るわけじゃないような気がする。いいかな。硬くて。これの場合穴を開けた後につけるんですよということなんですが、ここにテンプレートがあるんですね。でこれが60ミリ、70ミリって何が書いてあるかというと、このドアの厚み、が60ミリか、ドアの厚み関係ない。70ミリのこの縦のサイズをどうやって測るかっていうと、これだね。ね。これの、からここまでと、で
60ミリですね。60ミリ。うん。60ミリ、6センチだね。うん。で、6センチ用のテンプレートは、こっちですよと。ということですね。で、これをちょっとハサミでぶった切りつつ、88センチ。はい。なので、ハサミ感は一番、うん。で、ここにテンプレートがあるので、うん。テンプレートをで、こう、折ると。これドアの厚みに合わせて、穴の位置があるので、ドアの厚みは 3.2 ぐらい 3.2。35ミリか。35ミリ。35ミリだな。35ミリ、これですね。こっちになるわけですわ。で、こういう感じになって、ちょっと、ぴったり。よいしょ。ほんで、80。やろうみたいな。こんな感じかな。こんな感じですね。そので、ちょっと取ります。ね。ほんで、こっちでね、短い方、60ミリから、ちょっと下の、ちょっと開けてから開けようかな。入れる恐れがあるので。しかも、これはね、入れる恐れがあるので、どうやって開けるかな。これでいいか。